今回は、ナノポア C 検査を使って即座に DNA、RNA 分析が可能になり、ゲノム解析とその利用において大革命が起きていることを詳しく説明します。はじめに、皆さんは、ナノポア C 検査とは何かをご存知でしょうか？まず、ナノポアとは、ナノメートル1メートルの10億分の1という超微細なサイズの穴、ポアのことです。DNA デオキシリボ核酸の2本の束を1本に分離して、この穴に通し、塩基配列を高速で解析する装置が、ナノポア C 検査です。この装置に革命が起こっていて、従来は小型冷蔵庫の大きさで1億円だったのが、今やホッチキス程度の大きさで100万円ちょっとで買える装置になりました。ではその詳細を紹介します。2内容。1最新式ナノポア C 検査から得られる効果。従来は実験室レベルでしかできなかった DNA、RNA 調査が出先でノートパソコンにつないで DNA 配列が判明するだけでなく、その分かった DNA 配列から今まで蓄積されている DNA 配列データと照合することで何の DNA、RNA かがわかります。極端な利用方法を言えば、新たな種類のコロナウイルスを現場で確認できます。注意解析用に DNA、RNA の2本の束を1本に分離する必要がありますが、それができれば現場で確認できます。もう一つ極端な例を言えば、人の手術中に手術部位におけるがん、遺伝子疾患の有無確認が必要になった時に、リアルタイムで DNA、RNA 解析ができるようになります。2、ナノポア C 検査の原理と従来 DNA 解析との比較。従来の DNA、RNA 解析は DNA を分解し、複製を作っての解析をしていたので、解析時に短い DNA 配列の同じ部分をつなぎ合わせることで、本来の DNA 配列に完成させる作業をしていた。そのため、人の DNA は長い配列なので、本来の DNA 配列に修復するのが手間であった。今回のナノポア C 検査方式は、酵素を使って DNA の2本の束を1本に分離する必要があるが、その調査のまま取り扱うことができる。その1本にした調査 DNA をスポイドでセットする。調査 DNA を電気映動でナノポアを通過させる。DNA 断片がナノポアを通過するときに、塩基ごとで異なる電気信号が発生するので、それをモニターする。注意 DNA には4種類の塩基があり、アデニン A、ジミン T、グアニン G、シトシン C である。計測された DNA 配列データが記事であった場合は、集積された DNA 配列データから抽出確認することで何の DNA か、あるいは何の異常を持ち合わせた DNA かが判明する。その他含めて比較結果表は、項目ナノポア C 検査従来ゲノム解析。価格1サンプルあたり数万円から数十万円。1サンプルあたり数十万円から数百万円。時間、数時間から数日。数日から数週間。調査 DNA の読み取り。可能、困難、精度、高精度、中程度、リアルタイム解析。可能、不可能。3、ナノポア C 検査の優位性。1、調査 DNA の読み取り。ナノポア C 検査は、従来のシーケンシング技術では読み取ることができなかった調査 DNA を読み取ることができます。ヒトゲノムのような複雑なゲノムを解析する上で、これは重要な利点です。2、高精度。ナノポア C 検査は、従来のシーケンシング技術よりも高い精度で DNA を読み取ることができます。DNA の塩基配列を正確に決定する必要がある研究に役立ちます。3、リアルタイム。ナノポア C 検査は、DNA の読み取りをリアルタイムで実行できます。DNA のレチル化や遺伝子発現などの動的な変化を研究する上で役立ちます。4、ナノポア C 検査で今後急速な発展が見込まれること。1、医療分野、がんの診断治療、がんの早期診断早期治療が可能になります。遺伝性疾患の診断治療、遺伝子疾患の診断や治療法の開発が進みます。従来の検査法では、診断が難しかった病気の診断が可能になる、個別化医療、個人のゲノム情報に基づいた、より効果的で安全な医療を提供できるようになります。患者一人一人に最適な治療法を提供できるようになる、予防医療、遺伝的リスクに基づいた予防医療が可能になります。
新しい治療法や予防法が開発され、健康寿命が伸びる。2、農業分野。作物の品種改良。より病害虫に強く、収穫量の多い作物を開発できるようになります。収穫量や品質が向上した農作物が生産できるようになる。精密農業。個々の作物の生育状況に合わせて、最適な栽培管理を行うことができるようになります。農薬や肥料の使用量が減らせ、環境負荷が低減される。3、食品分野。機能性食品の開発。健康に役立つ機能を持つ微生物を特定し、機能性食品を開発することができます。食品の安全性の向上。食品中の微生物を解析することで、食中毒の原因となる菌を特定することができます。4、法医学。犯罪捜査の精度が向上する。犯罪捜査の精度が向上する。5、生物学。生物学研究が発展する。フィールドで生物ゲノム解析が即座にできるので、調査しながら移動でき、研究、調査が連続的に可能となり、従来よりもテーマの完結が早くなる。3、まとめ。ナノポアシーケンサーは、ゲノム解析の民主化と現場でのリアルタイム分析を実現し、医療、農業、食品、法医学、生物学など様々な分野で革新をもたらします。今後、さらなる技術開発と社会実装により、私たちの生活を大きく変革していく可能性を秘めています。一方、良いことだけを説明しましたが、非常に簡単にゲノム解析できるようになりましたので、使い方によっては悪用することも簡単になった面もあります。他人のゲノム情報を手に入れることも容易になります。他人の病気を知ることもできるし、特殊な遺伝性があれば、それを利用して病気にさせることも考えられます。使用法についてのルール、法律の施行も必要です。ナノポアシーケンサーは超最先端技術で使い方は無限に広がります。そのため、使い方のルールが遅れないようにすることも必要であることを知っておきましょう。4、最後に、当チャンネルは、より良い日本の未来創造を願ってをテーマで発信しております。今回のテーマは、ナノポアで最先端技術が大爆走。今度は、ナノポアシーケンサーで、即座に DNA、RNA 分析が可能に、日本は協調を大切にし、常にウィンウィンで進めますので、世界の未来も当然明るくなります。なお、本チャンネルのコンテンツは、物事を多角的に分析しできるだけわかりやすくまとめています。お時間の許す限り、他のコンテンツもご視聴ください。登録していただければ、好きな時間に確認できますので、ぜひ登録ください。取り上げるべき、取り上げてほしいテーマ、何か意見がありましたら、コメント願います。ありがとうございました。もし役立ったと思われたら、高評価をお願いします。また、登録し、通知機能をオンにしていただければ、次回のコンテンツもすぐに視聴できます。それでは、皆様がより豊かな人生を送られることを願って、また次回の動画でお会いしましょう。